はい、今回のケースは、シルバーストーンの、SST の PS10、プレシジョンシリーズの、ケースです。はい、まずこちらのケースの特徴はですね、まず見ていただければ分かる通り、前面に粉塵の入りを防ぐフィルターが搭載されているんです。続いて上にも付属でこういったマグネットで取り外しができるフィルターが付いていて、パソコンの内部に、まずゴミが入りにくくなっている設計になっています。続いて、ケースのサイドパネルなんですけども、こちらにウレタンのパッドが貼ってありまして、内部の音をある程度吸収してくれる静音タイプのケースとなっております。簡単なように組まれています。続いて、はい、フロントパネルを外すと、メッシュ加工になっていて、ここから空気を取り入れられるようになっています。12センチが1つタイプなので、ストレージをフルで切ってもストレージを十分に冷却してくれると思います。ファンがこちらに飛び出る形なので、空気が、ケースのここら辺にたまらずに直でマザー側に抜けるシステムですので、かなり冷却性の高い。今回のケースはですね、天井にファンがつくんですけども、少しクリアランスが足りないので、水冷ラジエーター等は搭載することができないんですけども、一応こちら側にであれば通常通り12センチの水冷ラジエーターが搭載できるので、そうですね、静かにゲームがしたい方とか、あとは本当に、ケース自体がコンパクトですので、一般的なゲームユーザーの方におすすめなケースだと思います。じゃあ一応背面水冷、だからシングルの背面水冷1個はいけるという。そうですね、こちら側に12センチ1つを搭載するのであれば十分なクリアランスはありますので。わかりました、ありがとうございました。